長こんにちは。お久しぶりですね。私はソクレンで。社長とご家族はお元気ですか？私と家族はとても元気です。私たちは今まで約6ヶ月間くらい朝から学校で日本語を勉強しています。今日は朝から学校の社長は私の家へ訪問しに来ました。私の家はコムポンチナン県にあります。プノンペン首都から約75kmくらいです。車でだいたい2時間くらいかかります。私の家はペットの犬を3匹飼っています。そしてうちの後ろにバナナとカスタードアップルがあります。社長すみませんが、今から私の家族を紹介したいと思います。こちらは母で、名前はロンマオで、年齢は70歳です。ふすで毎日孫の面倒を見ています。こちらは父です。名前はニヨンチョンで、年齢は70歳です。仕事は農家です。お米を作ったり、牛を育てたりしています。社長すみませんが、私の兄弟は5人います。でも今結婚していて、別の村に住んで今から一緒に参加できません。こちらは娘で、年齢はスレラクです。年齢は5歳です。まだ学校に入っていません。そして私の夫は今日本で働いていますので一緒に参加できません。私ができれば社長と先輩方と8年間くらい一緒に働きたいです。仕事の時はわからないことがたくさんあると思いますので、いろいろ教えていただきたいです。私は明るい人だから何でも学びたいです。日本で8年間の仕事が終わったらカンボジアへ帰って日用品販売店を開きたいと思います。日本で社長と先輩方にお会いできる日を楽しみにしています。どうぞよろしくお願いします。どうもありがとうございます。社長こんにちは。私はソクレイです。私はスリートです。早く日本へ行きたいです。どうぞよろしくお願いします。